我が家に化け物が来てしまったわ。見てくれば。大平田クワガタだ。外国産の。めちゃくちゃやばい環境ではね、コメリで売ってたからはね、空気穴がはね、こういうなちっちゃなカップで空気穴が一つしか開いてないんだよ。ちょっと、こいつは挟む力がすごくて、めちゃくちゃ僕の指を2回くらい挟んできたから。このスプーンを挟ませてみるわ。あと、綺麗なお仲間はアトラスオオカブトだわね。メリとボロサブちゃん。メリとボロのペットショップ。倒れてたわね。助けてあげるわよ、今。まあ途中で切れるかもしんないわね。アトラスに平田。戦わせたらどうなるんだわよ。素晴らしそうじゃないかも、戦わせたら。じゃあみんな、広告はこれだけだ。バイバイってんでん。